の者を守りたまえ。待て！お前との決着は持ち越し。そうはさせん。陛下は、ランス。すべては、ラングリスターはただの力ではな。なんだと？目を覚ませ！それでは。そこを通してくれ、ランス。わかった。だが、しかし、それでも陛下は、ディゴスの望みが本当に世界のその言葉、忘れるな。この衛兵団長の肩書きは、伊達じゃないわ。かの者に風のごとき神さを。かの者に風のごとき神さを。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に風のごとき軽さを。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。
その一撃に覚悟か。領地を守れるだけの力。かの者を守りたまえ。かの者に力を。ランス、私に情け。無用な戦いをする気はない。貴様、勝たなければならん。ラングリッサーの封印が解かれ。隊長、ご無事ですか？隊長。いいか、覚えておけ。陛下は戦乱を収めるために力を欲した。ランス、最上階にディゴスがいる。いよいよ、ディゴス。ボルゴフ殿をはじめ、奴のため。さあ、急いで、レディン様、入り口。よし、二手に分かれて、ディゴスのいる最上階まで突撃するぞ。この衛兵団長の肩書きは、伊達じゃないわ。ダルシス城内部に突入したレディンたちは、ホーキング校のために。足手まといになるわけにはいかんからな。私だってやるときはやるんだから。父、見守っていてください。